皆さんこんにちは、雨のうずめ役の佐々木みこいです。皆さんこんにちは、雨のさぐめ役の千賀遥です。はい、はい、10月7日土曜日に女神めぐり祭り2017神無月主様真っ暗闇ですが開催されます。イエイ。いや女神めぐりのね、はい、イベントですよ。私初めて、そうね、実は初めて、私はね2回目なんですよ。前回も出させていただいたんですけど、歌ったりね、キャラソン歌ったりとか、朗読劇をやったりとか、はい、結構盛りだくさんなイベントで、すごい楽しかったです。だってキャラソンをさ、歌ったことないよね、まだないです、ね、うん、披露したことない、うん、初披露になるんじゃない、はい、うわー、あ歌うねん。これを撮ってからどこでまでの間に歌うの。だから2回目の披露と2回目だって2回目2回目じゃあ1回目を経て、そう1回目を経て、ね、さらにこ う, そうパワーアップして、すごいふわっとしてるけどまあ皆さんなんかこうね、そうなんだね、うん、でも私は初めて聞くからね、うん、じゃあ初めて届ける、うん初めて届けてもらおう。何を隠そう、私たち岩手コンビ、そうなんですよ、岩手出身コンビでね、昼の部、私たちは昼の部のゲストということで、はいはい、出演します。もちろんね、あの綾さとおさぴあちゃんも一緒にいますんでね、はいはい、4人でわちゃわちゃと楽しいイベントに、なんかもう考えただけでなんというかこう優しく楽しい、いや本当だよね、時間になりそう、うん、絶対間違いないと思います。ぜひお越しください、はい、ということで、10月7日土曜日、女神めぐり祭り2017神無月、はい、主様真っ暗闇です、グレースバリ秋葉原にて開催します、はい、ぜひ遊びに来てください、はい、来てください。